はい、こんばんは、いとっちゃんねるです。6月23日になりました。いかがお過ごしでしょうか。いやー、僕、そうですね、今日何かあったかっていうと、とりわけ何もなかったんですけど、最近のね、僕のモーニングルーティーンというか、最近の僕の生活なんですけど、朝だいたい8時ぐらいに起きて、で、そのままパソコン立ち上げて仕事なんですよね。で、すごいシンプルで、昼休憩入れてご飯食べて、そのまま夕方になって終わるっていう、一日が終わるっていうね。で、夕方以降はもちろん、こう動画撮影したりとか、ゲームしたりとか、まあ、バラエティ番組見たりとかっていうので、もうほぼ家から出てない。で、ね、一週間に一回買い出し行ってるんで、その食料、備蓄食料を食べ続けるっていうね、なんともね、悲しい、生活を送っております。でね、ちょこちょこと最近マッチングアプリ始めてて、で、女性の方にね、いろいろ家から外出ないんですか？みたいな話をされてて、ね。いや、出るときは出ますけど、特に用がないですっていうふうに言ってね、大体返信が来なくなりますね。だからね、そう、続かないんですよね。マッチングアプリとかやってもね。話が盛り上がんないっていうか、ね。大体僕ってオタクじゃないですか。だからね、オタクの人と話が合うオタクの女性を探してるんですけど、まあ、なかなかね、いないですよね。で、もしね、オタクの女性見つかったらね、僕とコラボしながらね、女性と二人配信になっててね、そのうち結婚っていう話になるかもしれないんですけどね、なかなか相手がいない。マッチングアプリともいえども、そこまでね、なかなか僕のことを相手してくれる女性がいないということでね、いう感じでございます。で、こんな中ね、僕のね、僕のチャンネルの視聴者さんって女性どれぐらいいるのって話なんですけど、ほぼいないです。はい。1%切ってますからね。そういう、チャンネルになっておりますんで、皆さんね、男だけで、盛り上がっていくと。男祭りのね、チャンネルにしていこうかなと思っております。じゃあ、早速ね、今日何するかっていうと、もう見ての通りね、昨日もやったんですけど、レトロオーズで、RGB10MAX ですね。こちら RGB10MAX で、レトロオーズの方を動かしてるんですけど、今日もね、セガサターンやっていこうかなと思います。10本勝負です。今日もね、やっていきます。なんでセガサターンばっかりやるのっていうと、セガサターンが好きだからですっていうことでね。はい。今日もね、セガサターン一本勝負でやっていこうかなと。携帯でセガサターンできるっていいですよね、やっぱりね。いろいろね、深いゲームが多いんでね。セガサターンのゲームはね。RPG も多いですし。何よりもね、一番セガサターンの褒めるところはね、2D シューティングが豊富なんですよね。だからね、今までもこの 2D シューティングってすごくね、遊んでて面白いですし、まあ、スカッとするっていうので、短い時間で遊べるっていうところもあってね。まあ、もちろんね、長い RPG とかもあるんですけど、シャイニングフォースとかね、シャイニングホーリーアークとかね、いろいろあるんですけど、シャイニングばっかりですけどね。はい、そういうのもね、遊べるんで、ぜひね、皆さん RGB10MAX、僕の中でおすすめですね。前、RG35、これですね、RG351V おすすめですって話はしてたんですけど、今ね、使っていくうちに、やっぱりね、RGB10MAX のが僕今おすすめですね。なんかね、画面が大きいっていうのはやっぱ大きいかなと思いますけど、何より軽くてね、いろいろボタンがついてて使いやすいっていうのがあってね。っていう感じでございます。じゃあね、早速ね、ちょっと前置き長くなっちゃったんですけど、セガサターン10本仕掛けていきたいと思います。はい、じゃあ1本目です。いきなり来ましたね。いきなり炸裂しますよ。魔法の斬士。ポエポエポエミーでございます。どんなゲームやねんって。来ましたね、今日はね。いきなり一発目からこれ来ましたね。ほら、ポエミちゃんですね。これはね、知ってる人少ないんじゃないですか。 はい、ポエポエポエミーでございます。もうね、力が抜けていくわっていうね。はい、っていう感じで、ポエミちゃんがね、変身しながら、はい、こんな感じですね。まあ、アニメーションは綺麗ですよね。いいですね。すさんだ感じが。ポエミちゃんがね、10歳の少女がね、魔法斬新に変身して戦うって話です。まあ、重要なところは隠してるゲームですんで、まあ、そんなに年齢制限はない方かなと思います。ね、いいでしょうね。はい、まあいいや、こんな感じで。第1話。ちゃんとね、これゲームしてるんですよね、こんな感じで。どういうわけだよっていうね。騒ぎが起きないうちに3人を探し出すんだ。
そんな感じですね。まあ、ということで、肉まんの、まあ、とりあえずこのウェイトレスさんと戦うって話ですね。はい、という感じで、魔法、いつも通り麻雀ですね。麻雀ゲームはやっぱりね、どれも安定して動きますね。うん。レトローズだとどれも動きます。っていう感じのイメージですね。今のところ動いてないのないんじゃないかなっていうぐらい。こんな感じで、ちょっと適当に麻雀打ってますけど、いらないかな。いらないかな。トーンで揃えましたね。あ、敵がリーチしてきましたね。これ捨てちゃおうかな。これ捨てちゃおうかな。はい、これ捨てちゃおうかな。まあ、血泣かなくてもいいかな。まあ、麻雀ゲームはね、ほんとね、どれもいけるかなっていう感じですね。よいしょ。よいしょ。いきなり麻雀かよっていうふうにね、リーチですね。どれかな？これいっとくかな？二面待ち、いいか、これいっとくか。あ、ロンさんちゃった。はい、っていう感じでね、これもね、見事にロン食らいましたね。こう負けちゃうとこういう演出ですね。はい、ということで、ポエミちゃんがね、今度ね、負けちゃうとね、いろいろとセクシーになってくっていうゲームです。はい。っていう感じでね、勝てば勝てばね、敵がセクシーになってくるんですけど、これ負けても勝ってもありですよね。なかなかセクシーになってくるんですけど、まあ、そんな、そこまでセクシーにはならないです。はい、です。なのでね、お子さんも安心して遊べる内容かなと。お子さんこれ遊ぶかって話なんですけどね。なかなかね、知ってる人少ないゲームだと思いますんでね。ぜひね、遊んでみてはいかがかなと思います。とりあえず起動もバッチリですし、ムービーもね、ちゃんと再生されてるかなと思います。じゃあ次のゲームいきたいと思います。じゃあ続きましてね、ジャレコのシューティングゲーム、ゲーム天国ですね。まあ、ちょっとこれ、オープニングなんで。ということでね、シューティングゲームです。チャリーンって言ってますけどね。はい。で、スーチーパイチームが作った感じですね。ほら、こんな感じで。ちょっと重たいかな？で、まあ、アーケードモードで、行ってみます。はい。っていう感じでね、これもね、縦画面、横画面があって、これゲームセンターだったんですよね、このゲームね。ちょっと重たいかな？で、このゲーム、実はね、ニンテンドースイッチとね、プレステ4にも移植されてますんで、まあ、興味ある方は別ぜひね、そちらの方で遊んでいただければなと思うんですけど、これジャレコのね、名物キャラらしいです。ここら辺は。僕もね、どれがどれかよくわかんないですね、これね。豚はこれプーニャンかなんかですよね。で、なんか女の子もいますけど、これシーナ・ヘキルが演じてるんですよね。ももこちゃん。シーナ・ヘキルちゃんがね、ちょっとやってます。シーナ・ヘキル可愛かったですよね。レイアースの声優の方ですね。で、こんな感じで。一応起動してますね、ちょっと重たいかなっていう感じではあるんですけど、遊べるかなぐらいのレベルだとは思います。でこんな感じですね。よいしょよいしょ、こんな感じでね、ちょっと寂しいかな、シューティングとしてね。ステージ1からこんな感じで敵全然出てこねえっていうね。あ、出てきましたね。こんな感じでゲームセンターを舞台にしていろいろなね、ジャレコのねキャラクターが出てきますんでね。まあ、ジャレコでキャラクター何やるかって言うと全然覚えてないですけどね。ジャレコでなんか名物シューティングとかあったっけと思ってね。はい、こんな感じです。一応動くかなといった感じですね。ボス戦まで行ってみましょうか、せっかくなんでね。一応ため攻撃もあって、ため攻撃もあったかな。出ないですね。ため攻撃が出ない。よし。確かためがあってね。これはボムだか、ボムか。ボムですね。ちょっと重たいかなと思いますけど。で、ボーナスが、ナスですね。棒にナスが刺さってボーナスってね、ちょっとこじゃれた感じの、これですね。オープン、危ない危ない。よし。ちょっと結構弾幕が出てきました。ああ、死んでた、結構弾が激しくなってきましたね。ちょっと重たいかなって感じありますけど。あ、これ、ボス戦ですね。エクストラって感じですね。はい、こんな感じで。まあ、ちょっとね、ドドンパチとかと比べるとちょっと寂しい感じの、シューティングではあるんですけど、ちょっとキャラクター売りのね、
ゲームになってて、これの続編もね、プレステで出てんですよね、実はね。ガンコン使ってね、今度、頑張れゲーム天国みたいな感じの、ゲームがね、出てましたね、確か。これポス戦ですね。もう、ボム使っちゃいましょう、これ。はい、ボムで倒しました。中ボスですね、これね。で、これでボーナス取っていくという感じで。よし、よし。まあ、いろんなね、飽きさせない演出にはなってます。はい。いろいろな、見たことねえ敵とか出てくるんでね。で、途中途中カラオケステージとかあってね、女の子がボス戦に出てきて歌歌うっていうね、ステージもあったりとかね、なかなか楽しめる演出にはなってるんですけど、まぁ、ちょっとシューティングとしては寂しいかなっていう感じですね。はい。っていう感じで、とりあえずね、これもちゃんと動くかなと思います。ボス戦かな？まだボス戦じゃないのね。はい。っていう感じでございます。はい。じゃあ次はね、テクノソフトの名作シューティングになります。サンダーフォースだろう？どうせサンダーフォースだろうって思うかもしれないんですけど、サンダーフォースなんだろうっていう風にね、思われる方いっぱいいると思うんですけど、ハイパーデュエルですね。はい。はい。今回はハイパーデュエルを紹介していこうかなと、思います。っていう感じでね、これはね、どんなゲームかっていう、これもシューティングゲームなんですよ。横集でね、こうやってね、感じで、行くんですけど、こんな感じで。はい。女の子とね、ちょっと顔気持ち悪いですけどね。まぁ、ちょっと女の子の機会にしましょうかね。もう名作ですよ。これすごくね、出来がいいシューティングゲームだと思います。どうするかな？はい、こんな感じですね。もうすごくいいですね。出来がね。で、これの特徴ってね、こうやって飛行形態もあるんですけど、マクロスみたいにね、これロボットに変形するんですよ、この機体が。お、こんな感じで、かなりね、パワーアップできますね。パワーアップしましたね。こんな感じで、いいですね。で、こうやって、こういうロボットにも変身できるっていうね、やつで。こんな感じでロボットに変身するとね、スピードが落ちちゃうんですよね、機体のね。よしよし。なのでね、ゆっくりこんな感じで、いろいろ、装備をね、徐々に固めていくっていう感じになります。ちょっと、画面ずれてるかな？はい。いいですよね。ちょっとやっぱりね、古さはあるんですけど、こうやって派手さはありますね。古い感じはあるんだけど、派手でもあるっていうね。で、さらにこれまたロボットにも、こうやって、レーダーが太くなってきましたね。こんな感じでね、一掃していきましょうっていうね。まあ、場面に合わせてね、これ変形しながら遊んでいくっていう感じですね。めちゃめちゃ快適ですね。うん。これは快適。はい、はい、はい、はい。ちょっと固めですね、敵がね。で、ボムですかね。よし。こんな感じで。まあちょっとね、敵が、出てくる前にこうやってね、一掃しとくっていう感じで。いいですね、これね。かなり面白いですよ。よし。やっぱね、こう、シューティングはこの、やっぱり 3D しなくても、この 2D のやつがかなりね、出来がいいんですよ、セガサターンのね。これだけでも面白い。またね、オプションみたいに出ましたけど、新しいね。仲間がね、何ですか。ボス戦ですかね。お、いいですね。これ、一応戦艦みたいなのがね。よし。いいですね、これ。めちゃめちゃダメージ与えてますけどね。こうやってね。はい。っていう感じのね、シューティングゲームで、これもね、かなり快適に。わぁ、派手ですね。また演出がね。すごいですね、これ。ちょっと、スピードがね。めちゃめちゃでかいですね、敵が。おーおーおー。これはもう、あれですね。おお、こっちちょっとスピードを合わせながら、こんな感じでね、倒していけばいいかなと思います。ほら。はい、こんな感じで、ハイパーデュエル、かなり面白そうですね。面白そうっていうか、もう絶対面白いですね、これね。はい、こんな感じでございます。いいシューティングですね。はい、じゃあ次のゲームいきたいと思います。はい、じゃあ次はね、セガエイジスシリーズからパワードリフトですね。僕、このゲーム大好きでね、気持ちいいんですよね、走っててね。で、いけるかな？あ、いけますね。アーケードモードでいってみましょう。こんな感じでね。車もちょっと適当になるでしょ、こんな感じでね。ちょっと重たいかな？重たいですね、若干ね。はい、この、スピード感がね、あっていいんですよね、このゲームね。この、なんていうか、この、疑似 3D っていうんですかね。
このほら、疑似 3D になってるのがいいですよね、これがね。うん、スペースハリアーみたいな視点なんですけど、こんな感じかな。今、ハイにするのこれか。はい。ちょっと重たいかな。おー、めっちゃ弾かれた。わあ、めっちゃ弾かれた。あー、ローにしましょうね、もう一回。ちょっと重たいかな。よし、これでちょっと行ってみましょうかね。めっちゃスピンしてますね。どうなってんのって話ですね。よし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 。たまにね、こういうレースゲームやりたくなるんですよね。いいですね。音楽もいいですね。よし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 。よいしょよ、めちゃめちゃ弾かれる。ちょっとスピード感ないんですけど、若干やっぱ処理重たいんでしょうね。でもね、雰囲気はバッチリです。こんな感じで。よし。今4位ですね。マリオカートでやってるみたいなね。ゴーカート走ってるみたいでいいですよね。よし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 。いい感じでドリフトしてます。面白いですよね、これね。よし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 。ちょっとスピード落としながらね。今3位ですね。よし。ファイナルアップですね。このちょっとね、高低差あるコースとかでっていうのも好きでね。3位ですね。1位取りたいですね。あ、2位のあれが来ました。あと1台ですね。あ、まだ違った。あ、周回遅れでしたね。周回遅れかいみたいなね。1位が今ゴールしましたね。あ、なんとかね、2位に入りたかったんですけどね。はい、こんな感じで2位がゴールして、今3位でございます。これもね、一応ね、ちょっと処理重いんですけど、遊べるっちゃ遊べるかなっていう感じですね。三角ぐらいですね。これはね。もうちょっとスピード感あるんですよ、本当は。はい。まあ、ステージに来ましたけどね。こんな感じでちょっとね、寂しげのある、感じにはなってるんですけど、遊べるかなと思います。もうちょっといけるかな？とね、出だしがあれなんでね。はい。こんな感じで遊べます。はい。じゃあ続きまして、アトラスなんですけど、最強ですね。最強のシューティングということで。まあ、よくある最強シリーズなんですけど、まあ、見ての通りもこの音楽でわかる人はいるかなと思いますけど、戦国ブレードですね。戦国ブレード。まあ、横シューティングの名作かなっていった感じですね。まあ、ちょっと難易度下げまーす。まあ、これで、タイトル、これで行きましょうかね。で、ファイター3機で行こうかな。あ、これでスタートですね。ゲームスタート。ということで、天外小より、鋼、小丸っていうのかな、ユーニスっていう女の子がいて、まあ、ランダムに行きましょう、今日は。はい。やばいのが出てきましたね。はい。鋼が選ばれましたね、ランダムでってね。これもちゃんと動くかなっていう感じですね。パッと見ね。これ大丈夫ですね、これもね。最強のシューティングはね、結構どれも動いてるかなっていう感じです。おー、びっくりした。はい。まあ、ちょっとね、横シューティングなんですけど、まあ、ちょっとフルっぽい感じはあるんですけど、こうやってね、いろんな敵出てきて、ボスが出てきたりとかね、地下に潜ってったりとかね、様々です。で、もう舞台がこんな感じで戦国時代のイメージしたシューティングゲームでね。で、溜め攻撃もあってね、溜め攻撃今、やったんですけど、あんまり効果がなさそうな、ちょっと地味なね、ため攻撃。こんな感じですね。あ、これ気持ちいいですね。これ気持ちいい。よし、これ気持ちいいですね。刀で刺すっていうね。新しいタイプの。よいしょ、よし。こんな感じでね、遊べます。面白いね。ほんと、電車の中でチラッとやるのはいいかもしれないですね。これね。ま、ボス戦ですね。来ましたね。海底大戦争みたいになってますけどね。一応ね、こうやってボムもね、こうやって使えます。かなりね、軽快に動いてますね、これね。軽いんでしょうね、これはね。はい。また一皮むけましたね。はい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 、はい。まあもちろんこれは、もう刀使いますよ。ってね。ほら一撃で、刀超強いですよ。はい、こんな感じで一面クリアでございます。結構ね、これも快適に動くかなと思います。はい、じゃあ次はね、ときめきメモリアル対戦パズル玉ですね。ときメモはね、僕結構ドハマりしたんですけどね、昔ね。藤崎しおりが超とせねえっていう話があってね。
これ歌ですね。やばいですね。はい。一応ね、ときめきメモリアルの、ちょっと重たいかなって感じですね。動きとしては。まあ、ゲームがちゃんと遊べればいいかなと思うんですけど。ちょっと音飛んでますね。うん、こんな感じで、一応一人プレイ、タイプ、ときめきメモ、すすめモード、ときめきモードにしましょうかね。で、練習、告白、根性、普通レベルでいきましょうね。で、これ3個ね、並べると綺麗に消えるっていうやつで、それで連鎖作っていくっていうやつで、あれがいないですね。立林美晴がいないですね。隠れキャラのね。なので、こんな感じで多分ね、クリアしていくと増えていくのかなと思うんですけど、まあ、藤崎しおり使ってみましょうか。ね、学園アイドルということでね。はい。ちょっと音飛んでますね。まあ三角かな、この時点で。ただゲームとしてどうかなっていうところあるんでね。ちょっと音飛んでますけど。はい。伝説の木の下でね。告白という感じの話ですね。伝説の話ですね。ということで、女の子に告白をするのに始めましょうってことですね。対戦相手は誰でしょうかね、一番目はね。はい、来ましたね。虹野さんだったかな、確かね。ちょっと音飛んでますね。三角ですね、もうこの時点でね。ギャルゲーでこう、ちょっと音飛んでますけど、まあ多分パズルゲーム遊べんじゃないかなと思いますけどね。はい、こんな感じで。あ、バリバリ大丈夫ですね、ここはね。まあパズル玉ってセガサターン前以前紹介したのが、ちびまる子ちゃんのパズル玉ね、紹介したんですけどね。一応これはちゃんと動くみたいですね。で、僕適当にね、いつも積んで、積んで、最後にドバッとまとめて消すタイプの人間ですね。よし。よし。まあ、適当に積みましょう、とりあえず。よし。あ、ばい、消しちゃったね。あ、しかもかなり消せ、かなりパックマンされちゃいましたね。はい、こんな感じでね、適当にちょっとね。あ、めっちゃ、虹野さん連鎖してきましたね。こんな感じでございます。めっちゃ来ましたね。この、なんだろうね。この曲聞くだけでもテンション上がりますね。うん。こんな感じで、一応動作としては問題なさそうですね。ゲームとして。ですね。わ、これちょっとやだな。ねえ。ほんとね。近所にこういう女の子住んでればね。僕もちょっともうちょっと人生変わってたのかもしれないですね。ほんと、高校時代とか僕超イケてないですからね。イケてないグループですからね、ほんとね。なんもいい思い出ないですよ、高校時代。わ、すごいですね。連射が。これちょっと連射しましょうかね、これでね。そうです、これ来てますね。来てますよ。あ、これ連射来てるんじゃないですか、これ来てますよ、これ。こんな感じでね。こう偶然連鎖っていうやつですね。水野さんちょっと強いですね、これね。うん、っていう感じでね、ずっとやり続けちゃうんでね、これはね。こんな感じで遊べるかなと思います。たまにはね、こういうパズルゲーム、落ち物のね、連鎖パズルゲームもね、やって気持ちいいっていうのありますよね。うん。はい、っていう感じでございます。これもね、正常に遊べるかなと思いますんで。まあ、ちびまる子ちゃんも動くと思いますね。ちびまる子ちゃんのパズル玉ですね。これが動くんだからね。どっちかね、ぜひ選んで。遊んでいただければなと思います。はい、という感じでございます。あら、水野さんちょっと勝てそうだから、ちょっと勝ってからにしましょうか。とどめさせてからね。行きましょうかっていう。水野さん、後ろでいい顔してますね。苦しい顔してますね。なかなかね、こう、苦しんでる顔、いいですね。セクシーですね。水野さんのね。はい。変態かって話ですけどね。はい、まあ、ちょっと勝て、結局時間かかりそうだから、はい、ここでやめたいと思います。はい、じゃあ続きまして、リバーヒルソフトが販売したね。何かというと、伝説のオーガバトルですね。これはね、スーパーファミコンでも出てるんで。で、これをさらに作り直した、音声入れたりしてね、作り直したのがこちらになります。音いいですね。うん、このゲーム大好きでね、僕も伝説のオーガバトル。面白いですよね。ニューゲームでじゃあ行きまーす。結構快適に動いてますね、この時点で。まあ、スーパーファミコンからの移植だから、そんなに重たいゲームじゃないんですよね。音声が入ったぐらいだから、まあ、動くと思いますけどね。そもそも激しくポリゴンでどうこうするゲームじゃないんで。あ、ウォーレンですね。
オーレンさん仲間になるんですよね。でしょうか。はい。まあ、ちょっとね、最初、キャラメイキングなんでね、こんな感じでスロット、スロットじゃねえや、カード、タロットね、タロットカードめくりながらやっていくんですけど、こんな感じで適当にこう、アンケート答えていくとキャラクターメイクされるってやつですね。ずらーって言って。うん。ちょっとね、キャラメイク長そうなんで、一気にあっちのフィールド画面まで飛びたいと思います。はい、ということで、キャラメイク終わって第1章始まってますけど、ここ音声ないんでしたっけ、そもそも。はい、っていう感じで、チュートリアルのステージになります。はい、こんな感じですね。ボスがここにおりますっていうことで、あ、いけますね。はい、レディですね。で、ここから、いろいろね、検索をしていくっていう感じで、これ自分たちのやつを、どこに移動ですね。移動ってやって、カーソル合わせてくださいで。まあ多分ここに一番最初街行ったりとかって言ってね。こんな感じで。まあ占領しながら行くっていう感じの。動きそうですね、これはね。今動いてますね。これ早送りできなかったかな、確かね。こんな感じでやっていくんですけどね。はい。一応ちゃんと動いていて、動作も快適かなーなんて思いますけどね。特に遅いところはないんです。ちょっと戦闘シーン見てみましょうかね。ボスまで行ってね。そうすると多分戦闘シーンになるかと思うんで、確か。まあ、ここに仲間いるんじゃなかったかなと思います。仲間かなんかいたような気がするんですけどね。こんな感じで、こう、リアルタイムでこう、やっていく感じですね。ちょっと画面ずれちゃってますけどね。はい。これで、占領っていう。地味ですね。解放しましたっていう、ね、リベレーションって。はい、こんな感じで。タロットカード引くんですね。マーチ。Thank you! って言ってね。このタロットカードがね、戦闘の時に使えてね、いろいろね、便利になるんで、ストックしますと。はい、これ、まあ、また説明聞いちゃった。またちょっと、これ、レンダーあるあるね。EA にしとけって話ですから、これね。EA にしてるんですね。では。っていう感じでね。はい。これで次ね、また移動してきます。移動で、拠点に行って、もう戦闘してみましょうか。ここでね。よいしょ。まあ、ここ占領したら終わりですんでね、このステージは。っていう感じで、戦闘になったかな？どうだったかちょっと忘れちゃいましたね。うん。なんかいろいろね、こういうところの端っこのとこ行くとね、アイテム落ちてたり、仲間いたりするんですよね。こういう端っこのとこにね。マップの端っこ行くとね、いたりするんで。こういうリアルタイムシミュレーションゲームですね。まあ結局このゲームね、一回もクリアしたことないですね。途中の中盤ぐらいまで行ったことあるんですけど、毎回中盤ぐらいのところでやめちゃうっていうね。だからね、この機会にね、ゆっくりやるのにいいかもしれないですね。レトロオーズでね。はい、こんな感じでね。来ましたね。音声が入ってますね。意外に声若かったですね。ウォーレンってジジイかなと思ったんですけどね。ちょっと音飛んでますけどね。せっかくの音声は。来ましたね。指導者が。まずはこの島の教会に。まあ、ということでね、戦闘にはならなかったですね。はい。っていう感じで、ちょっとね、はい。動くかなと思います、とりあえずは。はい。戦闘シーンまで見たかったんですけどね、ちょっと忘れちゃいましたね、どうだったかね。はい。ということで、教会やら何やら解放してこいって話だったんでね、多分ここら辺の教会とか、何やら解放していくと話進んでいくのかなと思います。一応ね、パッと見、ちゃんと動いてるかなって感じです。はい。伝説のオーガバトルでした。はい、じゃあ続きまして、ちょっといきなりなんですけど、ゲーメストが作ってるやつね。ということでね、速攻生徒会ですね。このゲームはね、声優さんがね、ブームだった時に作ったゲームで、キャラクターが全員そうなんですよ。キャラクターがね、声優さんなんですよね。で、まあちょっとサバイバルモードとかトレーニングしましょうか。なんかいろいろ、ストーリーモード長いんで。演出が長いんですよ、このゲームね。ストーリーモードでやると。だからまあトレーニングじゃなくてサバイバルモードとかでやった方がいいかもしれないですね。ちょっと今、犬の毛が入ってましたけどね。
うん、大丈夫かな。はい、こんな感じでキャラクターがね、いろいろいるんですけど、加藤さん、男性加藤さん、石田さんね、これ石田さんですね。はい。とかね、いろいろね、女性の声優さんとかね、ミカってこれ、金井ミカさんだったりとかね、愛は、イカサ愛さんだったりね、いろいろ声優さんの名前とリンクしてる感じです。はい。なので、まあそうですね、愛にしようかな。主人公キャラと思われる感じですね。なので、おそらくね、昇竜拳、波動拳ぐらいのコマンドなんですよ、主人公キャラってね。リカですね。松本リカさんですね、これね。敵役はね。なんだ、ポケモンゲットだぜの人ですね。声がね。こんな感じで。僕には勝てないよ。うん、まあ、サトシと同じ声ですね、本当にね。はい。なんか、まあ、ヨガファイヤーでしたね。本当に。あ、でも、ちょっと重たいかな。うん、こんな感じでね。こんな感じの。一応遊べるかなといった感じですね。昇竜拳ですね、やっぱり。昇竜拳。綺麗に決まりましたね。ちょっと重たいですね、やっぱりね。動きが遅い。のっそりしてますね。昇竜拳っていう。めっちゃ綺麗に決まってますね。めっちゃ綺麗に決まりますね。うん。オラオラオラみたいな。あれも、ジョジョのあれも入ってますね。うん。っていう感じ。ちょっとのっそりしてるか、三角かな、これもね。ちょっと思ってたよ。もっと早かったと思うんですよ、このゲーム。スピード感もうちょっとあったと思ったんで。ちょっと遅いかなっていう感じですね。なおこですね。なおこさんですね。何なおこだったかな。ね。まあ、そんな声優さんです、どっかの。はい。っていう感じで、もう一戦ぐらいやってみましょうか。服部直子らしいですね。レディ聞いたことある声ですね。よし。めっちゃ快適ですよ。めっちゃ快適ですよ。っていう感じでね、かなり技も出やすくてね、快適に遊べるかなと思いますけど、ちょっと遅いかなっていう感じですね。はい。ということで、速攻セット会でした。まあ、ありかな。遊ぼうと思えばありかな。これぐらいゆっくりで。かなり快適に遊べるんでね。はい。じゃあ、ちょっと次のゲーム行きたいと思います。はい。じゃあ、次、ワークジャムのね、名作ソフトでございます。クロス探偵物語ですね。これはね、かなり面白いゲームです。本当に。ぜひね、遊んでほしいですね。これは超面白いですよ、このゲームね。推理ゲームなんですけど、ちょっと途中ギャグがあってね。っていう感じの、名探偵誕生1話からですね。これはね、プレイステーションでも出てるんですけど、うん、ぜひね、遊んでほしいですね。まあ、このクロスくんっていうのが主人公ですね。ちょっと暗いんですけどね。出だしはね。お父さんのお墓から登場するんですけど、お墓のシーンからね。クロスケの墓。ですね。親父っつってね。俺、高校卒業、あ、ちょっともう文字が化けてますね。高校行こうかと思ったんだけど、やっぱりやめたい。なんとかって書いて、もうこれちょっともうダメですね。もうテキスト読めなくなっちゃってるからね。俺、探偵になるよって。集団行動苦手なんで、だから刑事やろなって読めないのがちょっとね。なんかね、ここになんかこう、三角形のなんかテクスチャーみたいなの入ってますね。これでちょっと文字読めなくなっちゃってるな。せっかくいいゲームなんだけど。うん。今、テクスチャー抜けましたね。でも、いいのなんだけど、結構立派な男になったんだぜ。このシーンだけですかね、ひょっとしたらね。テクスチャーかけ、入っちゃってるのがね。テクスチャーの邪魔してるって感じですね。こんな感じでね、アニメーションちょこちょこしたりね、するんですよ。で、女の子。これもやっぱこのシーンだけかもしれないですね。この墓場のシーンだけ、ここに入っちゃってるかもしれないですね。テクスチャーが。ちょっとね、残念ですけどね。いいですね、このクロス君のもみあげがね。うん。で、お父さんのね、死が事件だったみたいな。自分が死ぬことを予期してるみたいと。はい。ちょっと音声がやっぱり音がね、ゆっくりになっちゃってます。
まあ、読んでくれるから別にここ、テクスチャーな貼られてもまあ問題ないっちゃ問題ないかもしれないですね。このシーンだけかもしれないんでね。結構面白いですよ。あ、ちょっともう読めそうですね。結構ね、リアルなね、やつでね。面白いんですよ。学園のやつが面白かったですね。これ何話、2話か3話ぐらいとか忘れちゃったんですけど。ね、お父さんの死のね、あれを、探しに行くっていうかね。クロス君いいですね、この子供時代もね。これの続編作ってほしいんですよね。めちゃめちゃ面白いんでね、このゲーム。はい、このシーンだけかなっていうので、ちょっと文字見てみましょうかね。父ちゃん、父ちゃんって。あ、ダメですね。やっぱこのシーンだけじゃなくて、ここに赤入ってますね、やっぱりね。はい、っていう感じで、ちょっとね。保険金で2億が入って、うちが引き取るよって言い出してる。はい、っていう感じでね、面白いゲームなんですけど、ちょっとね、ここに文字が読めなくなってる致命傷がありますね。なので、これクロス探偵×ですね。せっかく面白いゲームなのでね、これほんと学園のね、やつやってほしいです、皆さんにね。次々と学園の恨みがあって、それで癌で死んでいくっていうね、話があるんですけど、次々恨まれてる人が癌で死んでいくっていうやつの事件をね、暴いていくっていうシーンがあってね、これぜひね、やってほしいですね。はい、っていう感じで、もしね、やりたかったら、プレイステーションでやるのもありかなと思いますんで、ぜひね、クロス探偵物語、おすすめです。じゃあちょっと次のゲームいきたいと思います。はい、じゃあ本日最後になります。西暦1999ですね。起動するかな？はい、こんな感じですね。起動しましたね。ピラミッドの中に入ってくるようなね、ゲームなんですけど、実はこのゲームものすごい掘り出し物だと僕思ってて、結構面白いですよ、このゲームね。っていう感じでゲーム始めていきまーす。ブックオフでね、多分これ見た目ね、すっげえクソゲー臭漂ってんですよ。パッケージがね。でもね、これブックオフで100円で買った時に遊んでみてね、クソ面白かったんですよね。結構ね、名作だっていう、裏ではね、名作だっていう話は聞いてるんですけど、いざね、遊んでみたらクソ面白かったですね。で、こんな感じでね、はい、ピラミッドの中を、あ、いけますね。で、最初ナイフ1本でね、入っていくんですけど、これ何のストーリーもなく入っていくのがいいですよね。こんな感じで FPS 集な感じで、かなりね、ぬめぬめ動く感じがあって、いいかなと思います。で、ここにね、アイテムがあって、銃が、定員に入れましたね。こんな感じ。あー、ガンの音が鳴らないですね。バンバンって音鳴るんですよ、本当は。それがね、かなり気持ちよかったりするんですけど、ちょっと今回音鳴らないのが残念ですね。はい、こんな感じでいってみます。ちょっとね、酔いそうな感じしますけど。で、こう、ガンでね、こうやってバンバンって撃っていくと、こうやって爆発したりとかね、するんですけど、なんか敵がいますね、どっかね。今、ダメージ食らってましたね。いましたね、敵。ここで、こうやって、弾き、こういう気持ちいいですよね。ドゥームっぽい感じもあってね。これで、無言でね、こうやって、ピラミッドの中入っていくんですよね。三角かな？交換音ないから。これ、交換音ったら最高なんですけどね。はい。っていう感じですね。あ、ちょっとまだ上がっちゃいましたね。上にね。はい。動きは快適なんですけどね。ちょっとこれ入れてアイテム取りながら。ウェポンパワーアップとか取りながらね、打って。本当はね、これバンバンってバコーンって音鳴ってね、気持ちいいんですよ。これがね、ちょっとないのが悲しいですね。ちょっと画面全体的に暗いっていうのありますけどね。どこにいんだっていうのはね、自分を見失いやすいってのありますけどね、ここですかね。ちょっと待ってね。これわけわかんないですね。あ、入ってきましたね。暗いですね。とにかく暗い。敵がいますね、ここにね。よし、よし。よし、よし。よし。こんな感じで。よし。よし、当たった。あー、もう音が欲しいですね。はい。ちょっとね、やる気起きなくなっちゃいますね、こんなにね。本当はすごくいいゲームなんだけどね。これ PC ボックスので遊ぼうかな。うん、これはね、GT キングか PC ボックスのでこれ遊ぼうかな、なんて思います。はい、っていう感じでね、せっかく面白いゲームなんですけど、ちょっとこんな感じで音が鳴らないっていう効果音ですね。ちょっと残念な、仕様だったと思うんで、ちょっと罰かな。うん、三角っていうより罰ですね。一番重要なところができてないんでね、これはね。
はい、っていう感じで、西暦1999、一応、ね、紹介だけになっちゃいましたね。はい、こんなゲームがありますよっていうね、紹介だけになっちゃいました。はい、じゃあこんな感じで、終わりたいと思います。はい、ということで、今日はね、あれですね、RGB10MAX でレトロオズ、今回も入れて、セガサターンの方10本動かしていきました。いかがでしたかね。思ってたより動いたかなとは思うんですけど、ちょっとやっぱりゆっくりだなっていうのがありますね。まあ、なんで、まあ結構ね、麻雀ゲームはね、ほんとどれも安定して動いてるかなっていう感じで、魔法の雀士、ポエポエポエミーですね。こんなのよく持ち出してきたなと思うんですけどね。ぜひね、ちょっとお笑い枠としてね、今回入れさせていただいて、これはちゃんと動いてたかなと思います。あと、シューティングでね、戦国ブレード、あとね、なんだっけ、ハイパーデュエルとかね、こちらについてはちゃんと動いてたかなと思うんで、これはもう20丸上げてもいいかななんて思います。あと、そうですね、ゆっくりやるのにちょうどいいっていうかね、伝説のオーガバトルとかね、これも良かったかなと思います、動きもね。ただ、まあ今回ちょっと残念だったのが、やっぱりゲーム天国が若干ちょっと重たかったのと、パワードリフトも若干重たいかなとかね、あと速攻性とかもね、重たかったかなと思います。うん、これはちょっと残念かなと思います。あと、パズルゲームでね、ときめきメモリアルの対戦パズル玉って動かしたんですけど、まあ、オープニングとか、背景のテーマ曲とか、ぐちゃぐちゃだったんですけど、いざゲーム入ると正常に動作しててね、まあ、ゲームだけで遊ぶんだったら、丸を上げてもいいかなと思います。ただ、オープニングテーマとかぐちゃぐちゃなんでね、まあ、総評としては、三角かなっていう感じですね。はい。あと残念だったのが、西暦1999の効果音ならない問題と、クロス探偵物語の、あれですね、テキストが三角形のテクスチャかなんか上書きされちゃってて読めない問題があって、これはちょっと残念かなーなんて思います。遊びたかったんですけどね。なので、クロス探偵物語はね、プレイステーションでも出てるんで、まあ、そっちの方、意外にブックオフとか行くとね、1000円ぐらいで売ってたかな。前僕見かけた時は。前編と後編に分かれてね、それぞれ1000円ずつで、まあ、トータル2000円ぐらいで、クロス探偵物語遊べるかなと思いますんで、興味のある方はね、ぜひね、遊んでみていただければなと思います。めちゃくちゃ面白いですよ、クロス探偵物語はね。全何章だったかな ?8 章とか9章とかだったかな、ちょっと忘れちゃったんですけど、とにかく面白いです。はい。ぜひね、遊んでみていただければなと思います。本当に掘り出し物なんで、これはね。はい。っていう感じでございました。まあ、結構遊べたかなと思います。で、RGB10MAX は、お付け王さんだったりとかね、バングッドさんだったりとかで売ってます。値段はね、14,000円ぐらいだったかな。このね、あれですね、RGB10MAX の本体自体ですね。あと SD カードにレトロオーズ入れてね、こんな感じで動かしてるんですけど、レトロオーズのね、導入の仕方は別の動画でね、上げてますし、あと僕の概要欄にもね、手法今回も上げてますんで、ぜひ興味のある方入れていただければなと思います。あと、セガサターンはね、バイオス必要ですんで、バイオス入れてくださいねっていうところも多分、導入のところで説明してると思いますんで、それ参考にしてやっていただければなと思います。はい、ということでね、今回いかがだったでしょうかね。まあ、今回もね、セガサターン2日連続でやってるんですけど、まだやりますからね。まだまだやりますからね。セガサターンソフトはね、永遠にあるんでね。はい。ね、こう、携帯機でやるっていうこのね、喜びをね、皆さんに分かち合えていきたいなと思ってますんで、興味のある方ぜひ RGB10MAX、ご購入検討してみてはいかがかなと思います。まあ、RGB10 でもね、動きますんでね、どっちでもいいです。RGB10 の方が安いかな。僕は MAX で大きい方がいいんでね。っていうのもありますんでね。ぜひご購入検討していただければなと思います。はい、ということで、今回はね、こんな感じで終わりたいと思います。今後もね、こんな感じの動画、毎日できるだけ流していきますんで、チャンネル登録していただけるととても嬉しいです。はい、ということで、イトチャンネルでした。ありがとうございます。